ですね。ナイスヒラです。ずーっと巻き込んでいいですよ。ずーっと巻き込んでいいです。竿を下に向けたままですね。ずーっと巻き込んでもらって、ずーっと巻き込んでもらって、ずーっと巻き込んでもらって、でちょっと竿を上げてもらって、はい、でライン出してください。はい、OK です。おめでとうございます。